私の通っていた中学校は、校舎がカタカナのロの形をしていて、真ん中に中庭と呼ばれる空間があり、なので教室を出て廊下に出ると窓があり、そこから中庭を挟んだ向こう側の教室が見えるのですが、私はいつも教室の後の昼休みになると、廊下で別のクラスの仲のいい友達と話しているのですが、いつも同じ階の向こう側の窓からこちらを見ている女子がいる。私は友達と、あの子いつもこっち見てるけど、何組なんだろうね、と話すことはあったのですが、わざわざ話しかけに行くことはなかったのですが、ある時、昼休みに廊下でいつものように友達を待っていると、友達と同じクラスの人が私に、今日まるまるちゃん休みだよ、と友達が学校を休んでいることを教えてくれました。そのまま自分の教室に戻ろうと思ったのですが、ふと窓を見ると、いつものようにこっちを見ている女子がいる。もしかしたら友達になれるかなと思い、手を振ってみると微笑んだので、そちらに向かって歩きながら手を振ると、その女子も私を見て微笑んでいる。曲がり角を曲がり、だいぶ距離も近くなり、その女子の顔がはっきり見え、私がまた手を振ると、満面の笑みで私を見ている。いい人そうでよかったと思い、最後の曲がり角を曲がると、なぜかあの女子がいない。あれ？どこに行った？と思って少し探してみたのですが、どこにもいない。しょうがないと思い、引き返して曲がり角を曲がって、もう一度振り向き、窓越しにさっきのあの女子が立っていたところを見ると、笑顔であの女子が立っている。あれ？と思い、もう一度引き返し、今度は窓越しにその女子のことを見ながら進んでいき、曲がり角を曲がって直に見るといない。少し戻って窓越しに見るといる。直接見るといない。私は自分の教室に戻りました。それからもあの女子を窓越しに見かけるのですが、私は気づかないふりをしています。